よくここ。ボーゼボーゼル様はニコリス。ニコリス、操り人形の分際。ここが最後の頑張りどころ。レヴィン様のため。戦うべきは今。我が命に従いその姿を現せ。死にたくなければ我が命に従いその姿を現せ。私の魔法で私の前に立ちふさがる。ここで全ての我が命に従いその姿を現せ。バルディアの将兵の意地を見せ。我が命に従いその姿を現せ。力を。圧倒的な力。邪悪な魔物ども、我が呼び貴様らに私こそ風よ、集いて竜巻となれ。ボーゼル様には荒ぶる闘気、舞吹雪。
なる力よ。行くぞ。畳みかける。力が湧いてくるようだ。突撃する。これで終わりだ。力が湧き上がる。行け。他の方々に負けぬよう。
まりを感じます。私の敵ではなく傷を癒したまえ。かの者に風のごとき神ととっておきのをくれてやろう。闇に沈む自らの風よ集って竜巻となれ。荒ぶると舞い吹雪け。